バスを出しました。佐賀行きの臨時特急列車かもめ63号です。これより鳥栖、新鳥栖、終点佐賀の順で停車をいたします。座礁が終点の佐賀までご案内いたします。次は鳥栖に停まります。なお、早速でございますが、お手持ちの乗車券、特急券を拝見させていただきます。各様のご協力をお願いいたします。
トスに着きます。折り口は左側です。規約の後、足元におチェックください。次の都市より乗り換えのご案内いたします。久留米方面、快速列車の荒木行きは13時13分、ホーム変わりまして4番乗り場。膝ヶ崎方面、普通列車の八千代行きは13時20分、ホーム変わりまして2番乗り場。中丸神崎方面、普通列車の肥前山口行きは13時22分。着きましたホーム向かい側、6番横から発車をいたします。お乗りください。
様は車内に忘れるものなどございませんようご注意ください。まもなく都市に着きます。パスワードますと次は新都市に停まります。ご乗車ありがとうございます。佐賀行きの臨時特急列車かもめ63号です。次は新都市に停まります。ご乗車ありがとうございます。まもなく新都市に着きます。降り口は左側です。左側と足元にごチェックください。次の新都市より乗り換えのご案内いたします。九州新幹線桜409号鹿児島中央行きは13時32分13番乗りから発車をいたします。降り口は左側です。左側と足元にごチェックください。新都市を出ますと次は終点の佐賀です。
ご乗車おめでとうございます。佐賀行きの臨時特急列車かもめ63号です。次は終点の佐賀です。
ただいま走行中に運転を再開いたします。列車が動きますのでご注意ください。まもなく発車をいたします。大変お待たせいたしました。ただいま走行中に異常な音を認めたため安全確認を行っておりました。ただいま安全確認が終了し異常がなかったため運転を再開いたしております。本日はおしのところ列車が遅れまして各様には大変ご迷惑をおかけいたします。申し訳ございません。次は終点の佐賀に停まります。
も JR 九州をご利用くださいましてありがとうございました。終点の佐賀に到着いたします。お入り口は右側です。約ドアと足元にごチェックください。お乗り換えのご案内いたします。特急かもめ21号長崎行きは13時33分向かい側2番乗り場。別営列車の肥前山口行きは13時52分。同じく向かい側2番乗り場。武雄温泉有田廃棄方面の特急九十九島緑95号佐世保行きは13時46分。同じく向かい側2番乗り場から発車をいたします。本日は列車が来れまして、各様には大変ご迷惑を